どうも、きみまるです。先日こちらの iPhone 12 mini を購入いたしまして、しばらく使ってみたんですけども、やっぱりね、サイズ感、軽さ、あとね、デザインもめちゃめちゃかっこよくて、本当ね、使いやすすぎてかなり満足しています。それでこの機会にホーム画面もカスタマイズしてより使いやすくしようと思いまして、いろいろ設定して今のところベストなホーム画面ができましたので、久しぶりにね iPhone の中身の紹介っていうのをやってみたいと思います。僕が使ってるアプリの紹介はもちろんしますが、それだけではなくて、どのようにホーム画面を整理したかとか、あと今回はウィジェットとかショートカットっていうものをねたくさん使ってますので、これらの設定方法なんかも解説していこうと思います。もちろんこちらの iPhone 12 mini 以外でも使える設定方法なので、 iPhone のホーム画面を使いやすくさせたいという方はぜひ参考にしていただければと思います。最初にまず今どんなホーム画面になってるかっていうのをざっと紹介します。ロック画面は今こんな感じになっていて、このロック画面を解除しまして、ホーム画面1画面目はこんな感じになっています。まずこちらの上の部分が時計とカレンダーのウィジェットで、これをスライドさせますとミュージックアプリのショートカットグループで、その次に読み物系のアプリのショートカットのグループ、こういったねショートカットをグルーピングしたものが切り替えられるようになっています。でもう一回フリックすると先ほどの時計とカレンダーに戻ると。でこの下の部分には親指が届きやすい範囲に利用頻度の高いアプリ20個だけ厳選して配置しています。で2画面目にはその次に利用頻度が高いアプリを自分でジャンルごとにまとめて配置していて、でこの次の画面、ここには利用頻度が少ないけれども削除はできないようなアプリっていうのを iOS14 から使えるようになった App ライブラリーにそのまま入れています。それで一番左の画面、このウィジェットのページには天気系のウィジェットと、あとはよく使うショートカットっていうのを配置しています。ざっと紹介しましたが、今僕のホーム画面はこんな感じになってます。もうかなり使いやすいです。ではここから詳しいアプリの紹介やウィジェットショートカットの設定方法っていうのを紹介していきます。今回このホーム画面をカスタマイズするときに意識したのは3つあります。一つはよく使うアプリだけ手元に置く、もう一つはすっきりおしゃれに見せる、でもう一つはそれでも使いやすさは損なわないようにする。この3つですね。今この iPhone 12 mini にはもう120個ぐらいのアプリが入ってるんですけども、実際よく使うアプリっていうのはそんなに多くないので、よく使うアプリだけを指が届く範囲に置いています。そしてこのように見た目がすっきりおしゃれにして、なるべくね見やすくしています。でこの3つ目の使いやすさは損なわないようにってとこなんですけども、おしゃれな見た目を追求してアイコンをカスタマイズできるアプリとかでアイコンの色を統一したりとかもしてみたかったんですけども、アプリってこういうアイコンのデザインとか色味とかでどこにどのアプリを置いたかっていうのを覚えてることが多いので、全部同じ色だと見失っちゃうんですよね。あとアイコンをカスタマイズしてしまうと通知のバッジが表示されなくなったりもするので、こうすっきりおしゃれにはしていますが、アプリの見つけやすさとか視認性ってところは保って使いやすさは損なわないようにするっていう風にしています。では早速ホーム画面の方を説明していきましょう。はい、まず1画面目ですが、一番上にウィジェットとショートカットをこのように配置しています。1つ目のウィジェットはウィジェットスミスというウィジェット作成アプリでカスタマイズした時計とカレンダーがセットになったウィジェットを設定しています。ウィジェットスミスというアプリはこのようにウィジェットのね色とか形とか中に入れる要素とかそういうのをねカスタマイズして好きなウィジェットを作ることができるので、ホーム画面をカスタマイズしたい方にはね必須のアプリだと思います。僕はこれでねミディアムウィジェットっていう横長のウィジェットを選択して、これにこのようにどんなスタイルにするかとか、フォントはどのフォントを使うかとか、色はどれにするかとか、こういったものを割り当てていってオリジナルのウィジェットを作ってこれを配置しています。iPhone 12 mini だと上の方もね親指が届く範囲ではあるんですけども、親指もあまり伸ばさなくても見れるようなこういった時計とかカレンダーっていうのを配置しています。そしてこのウィジェットをフリックすると、次にはミュージックアプリのショートカットをグルーピングしたものを設定しています。この中には利用頻度が高い Amazon Music と Spotify と CS Music、 この3つだけ入れています。でこの CS Music っていうのは Apple の純正のミュージックアプリのように iPhone の中の音楽ファイルを再生するアプリなんですけども、純正のミュージックアプリより使いやすいのでねこちらの方を使っています。これそれぞれをこうタップするとこういうふうに Amazon Music が立ち上がると。こんな感じですね。でこちらミュージックアプリのショートカットグループですけども、次にフリックすると今度は読み物系のアプリのショートカットグループが出てきます。こちらはニュースを読むためのスマートニュースと、あとブックマークした記事をまとめ読みするポケットというアプリと、あとはサブスクでいろんな雑誌が読める D マガジンと、あとはおなじみの Kindle、 これらをグルーピングして配置しています。でこれもショートカットになっているのでタップするとアプリを立ち上げることができます。
こういったショートカットやこのショートカットのグループは Apple からリリースされているショートカットというアプリで作ることができます。ショートカットの作り方は簡単なんで説明しますね。このショートカットというアプリを立ち上げまして、先ほどのようにショートカットのグループを作ろうと思った時は、まずこの一つ前の画面、ここで今ここにスターターショートカットというのとブックとミュージックっていうのがあります。このフォルダというところが先ほどのショートカットグループになっているので、一つショートカットグループを作りたいので、この右上のフォルダにプラスがついたボタンを押して、ここに例えばカメラとか入れて、これで追加、これでフォルダが追加されましたので、これを開いて、でこの中にショートカットを追加していきます。右上の今度はプラスボタンを押して新規ショートカットと出てきたので、これでアクションを追加をして、ここから追加するアクションを選べるんですけど、アプリへのショートカットを作りたいときはこちらのスクリプティっていうのを押してアプリを開くっていうのを押します。そうするとどのアプリを開きますかって問われますので、ここのところで検索して、例えば普通のカメラとか入れるとカメラアプリが出てくるので、このカメラを押すと、これで次へ、でここに純正カメラとか入れて、でここでアイコンの色とかアイコンの種類を変えることができるので、ここでグレーのカメラにして、元のアイコンとほとんど変わらないんですけど、これで完了とすると、そうするとこのカメラフォルダの中に純正のカメラを立ち上げるショートカットが追加されました。これを押すとこのようにカメラが立ち上がります。でここにもう一つ別のカメラも追加してグルーピングしてみたいと思います。プラスボタンを押してアクションの追加を押して、スクリプティからアップを開く選択を押して、今度はねモーメントっていうマニュアル撮影ができるカメラアプリを選びました。これで次へ押して、ここにモーメントと入れまして、でこちらもカメラアイコンを選択してモーメント、これでショートカットを作成。そうすると先ほどのカメラフォルダの中にモーメントが追加されました。これでねフォルダの作成は完了です。それでデスクトップにどのように置くかというと、何か一つアイコンを長押しするとこのようにホーム画面を編集できる状態になりますので、これでプラスボタンを押してこの中からショートカットを選びます。でショートカットでどのサイズのショートカットを配置するかっていうのを選ぶので、先ほどは2つ設定したので、こちらの横長のこれを選んでみたいと思います。ここのウィジェット追加を押します。そうすると今ウィジェットが一番上に追加されました。それで今は先ほどのカメラのフォルダが設定されていないので、これを長押しするとウィジェット編集というのが出てくるので、ここでウィジェットを編集してフォルダを選択します。ここで先ほどのカメラを選んで閉じると、そうするとこのように先ほどのモーメントと純正カメラをまとめたグループが出てくるので、これをこの位置に置いといてもいいんですけど、これだとねまたスペースを取ってしまうので、先ほどのこのウィジェットがあったところですね、ここに重ねることができます。またこれを長押ししてこの編集状態になったら、これをこのまま上にかぶせます。そうすると今ここに重なりましたよね。こうすることで先ほど1、2、3枚だったところにもう一つ今作ったカメラのショートカットのグループっていうのが追加されます。これでねここからフリックしてメニューを選んでカメラを立ち上げるってことができるようになります。こんな感じでショートカットのグループを作るのってそんな難しくはないので、ぜひ活用してみてください。はい、ウィジェットとかショートカットグループはこんな感じで、あとは下の部分ですね。この下の部分には僕がよく使う厳選した20個のアプリだけ置いています。でよく使うアプリだけ手元に置くために、僕はね最初にこのホーム画面のアプリを全部アップライブラリに放り込んで、それで本当によく使ってるアプリだけをここに戻すっていうことをしました。最初整理する時とかはこういう風にアプリを長押しして、で他のアプリをこういう風にねタップしていくと全部ひとまとめにすることができるので、僕はこんな感じで全部集めて、でこれをアップライブラリのところに放り込むってことをしました。それで一回ここを空にした状態で利用頻度が高いアプリだけを厳選して1画面目に持ってくるわけですけども、僕は実際に利用頻度が高いアプリを知るために設定アプリのこのスクリーンタイムっていうところを開いて、そしてここの全てのアクティビティを確認するっていうところを開いて、日と週が選べますけど、この週にしておくとこの1週間でどのアプリをどれだけ使ったかっていうのが時間で見ることができるんですね。でこれ表示を増やしてやるとこんな感じでバーッと出てくるんですけども、これを見て本
本当に自分が実際に利用頻度が高かったアプリ20個っていうのは何なのかっていうのを見つけて、でこれをホーム画面に持ってくるってことをしました。こういうふうに事実に基づいた選択をしていかないと、実際はあんまり使っていないのになんとなく1画面目に置いていないと不安といったようなアプリが増えてしまうので、自分のアプリ利用頻度の実態を知るにはこういったスクリーンタイムを見ることをねおすすめします。はい、ではそんな感じで選ばれた厳選された20個のアプリを紹介します。上から順に説明していきますけども、まず純正カメラアプリですね。なんだかんだねこの純正カメラがね使いやすいなと思ってだいたいこれを使って撮ることが多いです。でその隣がビスコですね。でこちらは写真の加工アプリですけども、写真を選んでその写真をねこういう風にフィルターかけたりとか、あとはここで明るさとかこういったのねコントロールできる写真の加工アプリです。使い方比較的簡単で、インスタグラムに投稿する写真とかこれで加工してる人結構周りでも多いですね。ビスコ。ツイッターに上げる写真とかを加工するときはこれでサクッと加工することが多いです。それであとは写真アプリですね。この中には撮った写真とかが集まってくるので、これもここに置いています。それでドロップボックスですね。パソコンとかいくつかの端末でデータのやり取りするときに結構ねドロップボックスが僕は使いやすいなと思っていて、今もね結構これずっと使ってます。であと Google マップと乗り換え案内とお天気アプリ、あとはネイチャーリモですね。スマートホームというか部屋の中のリモコンを全部ここに集約しているので、リモコンはね今ほとんど使っていなくて、ここのネイチャーリモから部屋の中の電化製品のリモートコントロールをここからしています。あとはメモアプリですね。あと翻訳アプリとリマインダー、カレンダー。これはね純正のカレンダーが一番使いやすいと思っていて、ここにね予定とか入れています。であとは YouTube と、あと YouTube の管理ツールの YouTube スタジオ YT スタジオですね。でこちらが YT コビットというアプリなんですけど、これは自分の YouTube の動画が Twitter でシェアされた時にお知らせしてくれるアプリなんですけども、実はねこれだけアイコンをちょっとカスタマイズしています。もともとはねちょっとイラストのアイコンなんですけども、ちょっとねそのアイコンがこのホーム画面には馴染まないなと思ったので、これだけね変えてみました。であとは仕事で結構使うことが多いスラックですね。それで一番下のドックの部分には Twitter と Instagram と Safari と、あとここのフォルダの中にメール関係ですね。メッセンジャーとかメール関係、 LINE、メッセージ、電話、メールアプリ、Gmail、メッセンジャー、これらが入っています。ホーム画面1画面目はこんな感じです。あと背景はこのグレー一色にしていて、あとねよく見てもらうと分かると思うんですけど、このドックの周りとか、あとこのフォルダを囲む枠っていうのが透明に見えると思うんですけども、これもねそういう風な設定をしています。で普通にやるとここにね半透明の枠が出てくるんですけど、サイトでドックを隠す壁紙っていうのを配布してくださってるサイトがあるので、そこからグレーの壁紙を落として、でそのサイトに記載されている画面設定をすることで、こういう風にね枠のないすっきりしたホーム画面になります。でこのグレーにしてフォルダを隠すってやつはこのね2画面目とかだとより分かりやすくなると思います。こんな感じでねフォルダを囲む枠が一つもない感じになっていて、かなりすっきりしています。ではこちらのホーム画面2画面目の説明をしていきます。ここは利用頻度が少ないアプリをジャンルに分けてまとめています。でこのアップライブラリーでも自動的にジャンル分けはされるんですけども、たまに予想外のジャンルに振り分けられていたりするので、自分でね分けた方が見やすいかなと思ってこのように自分で分けました。ここはね結構アプリの数が多いのでサクサク説明していきたいと思います。まずここはビデオのフォルダですね。これを開くとビデオオンデマンドですね。 Amazon プライムビデオと Hulu と Netflix、 これらが入っています。そしてミュージックフォルダの方には Amazon Music と Spotify と CS Music が入っています。でラジオアプリ、こちらの方はスタンド FM、ラジコ、ポッドキャスト、ラジオトーク、ボイシー、スプーン、レック、これらのサービスを入れています。結構ね使ってないアプリも多いですけど、とりあえずねここに入れています。そしてブックのフォルダの中には Kindle と Kindle の書籍管理ページに飛ぶショートカットですね。あとは D マガジンとスマートニュースとポケットと、あとは空飛ぶ本棚、これも書籍管理アプリですね。こちらと、あとはノートとオーディブル、こんなものがねブックの中には入っています。オーディブルはね、耳で聞くものですけども、一応本を読み上げる朗読系のアプリということでこの中に入れています。それで YouTube ですね。この中には YT カウント、YTSC ソーシャルブレードというこれらのアプリっていうのも入れています。あとカメラのフォルダの中には先ほど設定したモーメントと、あとは写真加工アプリのライトルームと、同じく写真加工アプリの PS エクスプレス、フォトショップですね。あとはデジカメを操作する
イメージエッジ、これはソニーのカメラを操作するアプリですね。あとは GY プレイというのがジウンのジンバルを操作するアプリですね。あと GoPro を操作する GoPro、 あとは Twitter に写真を投稿する時とかになんかこう隠しとかなきゃいけないものとかがあった場合はこのモザイクっていうアプリと、あとこちらの動画モザイクは動画にモザイクをかける時に使うアプリですね。こんなのもカメラフォルダの中には入れています。それでは続いてストレージの中には Google ドライブと OneDrive とファイル、これらを入れています。で SNS は TikTok と Facebook と楽天ルームと Wear を入れています。でホーム、これはスマートホーム系のアプリを入れていまして、まず Google ホーム、あとプラススタイルっていうのはうちの中にある電球系はこのプラススタイルからコントロールできるようにしています。フィリップスのヒューとかああいうところって確かねこうハブがないとダメだったと思うんですけど、このプラススタイルでコントロールする電球は中間に挟むハブとかがいらないのでね、結構扱いやすいと思います。なのでうちはね電球全部こちらのプラススタイルのものを使っています。あとはプロジェクターのネブラカプセル2をコントロールするこちらのネブラコネクト、 Amazon の Fire TV をコントロールするこちらの Fire TV ですね。これらがこのホームの中には入っています。リモコン系が入ってるって感じですかね。あとライフの中にはクックパッドと睡眠管理をするスリープマイスターと体重記録をするレッグスタイル、これよくお問い合わせいただきますけども、体重管理はねこちらのレッグスタイルを使っています。あとは僕が外出中にこたつの留守を確認するこのファーボですね。留守番カメラアプリのファーボ、あとはフィットネスとヘルスケアと、あとお金管理のマネーフォワードですね。これらをライフの中に入れています。でショッピングの中にはいつもお世話になってますね Amazon と楽天市場とメルカリ、あとは公式アプリというところだとユニクロ、GU、ムジ、IKEA、ニトリ、iHerbで、こちらに ZOZO タウンとロハコ、これらを入れています。これがショッピングですね。で続いてメンバーズ、この中にはスターバックスとビッグカメラとヤマダ電機、これだけ入れてます。でペイメント、ここにはお財布携帯系ですね。Suica、PayPay、LINEPay、あとはウォレットですね。この僕が普段使っているペイメント系はこの前もね動画でも紹介してますので、よろしければそちらの動画もご覧ください。あとファイナンス、ここにはね銀行系ですね。三菱 UFJ とセゾンカードとみずほ銀行と楽天銀行、これらが入っています。あとナビは食べログも一応ナビの中に入れてます。あとは電源があるカフェを探す電源カフェですね。あとは無印良品の水アプリですね。給水所を見つけることができる水アプリ。あとフライトレーダー24ってやつは飛行機の飛行ルートを確認するアプリで、なんでこんなの持ってるかっていうと、たまにタムロンの望遠レンズで飛行機を撮ったりする時があるんですけど、これをね持っておくとこういう風に今どこにどんな飛行機が飛んでるかと、これ今リアルタイムに飛んでるのが分かるんですけど、これを見ながら今自分の近くに大きい飛行機が飛んできてるから撮影しようとかっていうのをねこれで見ることができます。こういったフライトレーダーっていうのと、あとはなくし物落とし物を管理するタイルですね。あとは iPhone を探すアプリ、こういったものをねナビの中には入れています。そして旅行の中にはエクスペディアとか、あとは台湾に行った時とか韓国に行った時によく使っていた交通系のアプリを入れてるんですけど、あと1年ぐらい使う機会はなさそうですね。でもねなんとなくここに入れてしまっています。またこれを使える日がね来るのを願いつつ、一応ここに置きっぱなしにしています。あとビジネスの中には本当仕事で使うものが入っていて、ノーションとかテストフライトとか Apple のコネクトってものとか Figma っていうなんか画面遷移を作成するアプリとか、あとは Excel、Google のスプレッドシート、あとは Google アナリティクス、こういったものをねここにまとめています。あとツールの中には純正のアプリとかも多いんですけども、ボイスメモと計測アプリと、あとは水平器、あと先ほどのウィジェットスミスですね。あとは時計と、あとはスピードテスト、これは自宅のネットの接続スピードを測るアプリですね。でこれとリンクシスは今うちで使っているメッシュ Wi-Fi の設定アプリですね。はい、あと Apple の中には Apple 純正の App Store と iTunes Store と Apple Store と、あと Apple Watch の設定アプリと、あとはこの iPhone の設定アプリと、先ほど説明したショートカット、これらを Apple の中には入れています。あと右上にはバッテリー管理のウィジェットを置いています。ここに iPhone のバッテリー残量と、こちらが Apple Watch のバッテリーの残量、そして AirPods を使っている時にはここに AirPods のバッテリーの残量というのが出るようになっています。はい、2画面目はこんな感じですね。あと一番右のアップライブラリーのところにはほとんど使わないけども、いざという時に使うアプリっていうのをまとめて入れています。またもしホーム画面に置いて使いたいなって時にはここからホーム画面に持っていって使うってことになりますね。
はい、今1画面目に戻ってきましたが、これの左側のこのウィジェット画面、ここの説明をしていきます。まず上にはお天気系のウィジェットを2つ並べていて、でこちらは Yahoo のお天気アプリの雨雲レーダーを呼び出すウィジェットですね。で右側は純正のお天気アプリですね。これが開けるウィジェットを置いています。上はウィジェット2つを並べてますが、その下にはまたねショートカットのグループが配置されていて、ここにも利用頻度が比較的高いアプリっていうのをショートカットを作ってグルーピングしておいています。で順番に説明していくと、ペイメント系ですね。 PayPay と LINEPay と Starbucks、 これもショートカットになってますので、これを押せば PayPay のアプリを呼び出すことができます。あとはスリープマイスターとレックスタイル、あとファーボ、あとはリモ、これはネイチャーリモですね。先ほどここにもありましたけど、これだとここには Wi-Fi オフというのがありますけども、これは外出した時に Wi-Fi を拾わないように Wi-Fi を元から解除できるようにするボタンっていうのを先ほどのショートカットアプリを使って作ってここに置いています。今 Wi-Fi でつないでますけど、ここをこういう風にプルダウンして出てくるここの Wi-Fi のボタン、これを押しても今背景白の Wi-Fi になっていて、これは身近な Wi-Fi との接続を切るだけで、他の Wi-Fi をまた別のところで拾ったらまたねつながりに行こうとするので、先ほどのこの Wi-Fi オフっていうのは他の Wi-Fi にもつながらないようにする、もう Wi-Fi を元から立つボタンです。でこれを押すとこう見てみると、ここがさっきの白地じゃなくて完全にグレーアウトしていて Wi-Fi のマークに斜線が入ってますよね。こんな感じで完全に Wi-Fi を元から立った状態になっています。なぜわざわざこんなボタンを置いてるかというと、外に出ると繋がらないのに繋がる素振りを見せてくる Wi-Fi ってあるじゃないですか。ああいう思わせぶりな Wi-Fi を拾わないようにできます。この周辺に Wi-Fi があるっていう情報だけ取り込んでしまってつながりに行こうとしたりパスワードを求めてきたりするんですけど、つなげようとしてもつながらない Wi-Fi だけど、ここを見てみるとここのところが青マークになっていて、なんか今つながりに行こうとしてる、そのせいで 4G 環境とか 5G 環境につながらなくてネットが使えないみたいな結構煩わしさっていうのがあると思うんですけど、そういうのを一切なくすために僕は外出するときはここを完全に Wi-Fi をオフにして、その思わせぶりな Wi-Fi を拾わないようにしています。でこれね便利なんでぜひ使っていただければなと思うんですけど、こちらも先ほどのショートカットのアプリで作ることができます。でこのショートカットの作り方は、このマイショートカットのところから右上のプラスボタンを押しましてアクションを追加をします。それでここに Wi-Fi とか入力すると Wi-Fi 関連のアクションが検索候補で出てくるので、この一番上の Wi-Fi を設定っていうのを押します。これで今ここは Wi-Fi をオンにするとなっているので、これを Wi-Fi をオフにするに変えて次へ押します。Wi-Fi オフとか入れて、でアイコンをまた好きなものに変えて完了を押して完了。これで Wi-Fi を完全にオフにするショートカットが完成します。このボタン1つ押せば出かけるときはボタン1つで Wi-Fi を拾わなくできます。ただこれ注意しなきゃいけないのが、帰宅したときに Wi-Fi をオフのままにしてしまって家の中でも Wi-Fi がつながってると勘違いして YouTube とか Hulu とか Netflix とかガンガン見ていて、気がついたら速度制限かかってしまってましたとか、そういうね悲しいことにならないために Wi-Fi 関連でもう一つおすすめのショートカットがあるので、そちらのね作り方も紹介いたします。これはねこういうボタンのタイプではないんですけども、これは位置情報を使って自宅の近くに来たら Wi-Fi をオンにするように通知でお知らせしてくれるショートカットです。こちらもショートカットアプリで作るんですが、この真ん中のオートメーション、このオートメーションを押してでプラスボタンを押します。そうすると2つ選択が出てくるので、上の個人用オートメーションを作成を押します。それでここに条件がいろいろ出てくるので、どんな条件に達したらこのオートメーションを発動するかっていうのを決められるんですけども、この中で到着というのを押します。それでどこに到着した時かってこの場所を選択、ご自宅で設定する時は現在地とか、あとは自分のうちの住所とかっていうのを入力して、どこに到着した時に通知するかって場所を選択します。ここにね地図も出てくるんですけど、ここで範囲も設定できます。指定したところから何メーター圏内に入ってきたらっていう条件を設定します。これで完了。これでこの場所に到着した時に何かを通知するっていう場所のまず設定までできました。これで次を押します。でその時にどんなアクションをするかっていうのを追加するんですけども、ここでアクションを追加を押しまして、でまた同じくここで Wi-Fi とか検索して、で先ほどと同じ Wi-Fi を設定を選択します。ここには今オンになっているのでもうこのままで OK です。これで次へ。そうすると自分が自宅近辺に到着した時に Wi-Fi をオンにするっていう設定をこのオートメーションに設定しました。
これでこの指定した範囲内に入ったらこのように通知でお知らせしてくれます。でこの実行ボタンを押せば Wi-Fi がオンになって家の Wi-Fi につながります。こうすることで家に帰ってくる時には家の Wi-Fi にちゃんと自動でつながるようになると思いますので、家の中で速度制限にかかってしまうとかね、そういう悲しいことにはならなくて済むと思います。このオートメーションのショートカットおすすめなのでぜひ使ってみてください。でこのようにショートカットアプリを使うといろんなことがオートメーション化できたり、最初の方で説明したようにホーム画面にショートカットを置くことで画面をねすっきり便利に使うこともできますので、まだ使ったことない方はぜひショートカットアプリをね試してみてください。あと結構使うことが多い設定アプリはこの背面を2回タップするとこういうふうに立ち上がるように設定しています。ちなみにトリプルタップするとこういうふうにコントロールセンターが降りてくるようにしています。このタップ操作は iPhone14 から使えるようになったジェスチャーなんですけども、こちらの設定画面のアクセシビリティのタッチのところの一番下の背面タップというのがあるので、この背面タップというところからこのダブルタップとトリプルタップ、こちらを設定することができます。結構ここのタップ操作のところにスクリーンショットを割り当ててる方も多いようなんですけども、この iPhone 12 mini だと端末自体が非常に小さく持ちやすいので、この電源ボタンと音量ボタン、こちらの長押しでスクリーンショットが撮れますが、これがね押しやすいのでわざわざ僕はタップ操作のところにこちらのジェスチャーは設定していません。ダブルタップで設定を開く、トリプルタップでコントロールセンター、そういった設定をこの背面タップ操作のところには割り当てています。このように iOS14 になってからいろんなアプリの開き方ができるようになっているのでぜひ使ってみてください。はい、こんな感じですかね。はい、そういったわけで本日は僕の iPhone の中身を紹介いたしました。わからないことなどありましたらコメントで質問ください。でこちらの iPhone 12 mini の購入時のレビューっていうのもございますので、もしねまだご覧になってない方がいらっしゃいましたらこの辺にリンクを貼っておきますのでよろしければご覧ください。はい、こんな感じでこれからもね iPhone とかアプリの情報も届けていきますのでよろしければチャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。もしこの動画が良かったと思った方はぜひグッドボタンもよろしくお願いいたします。本日もご視聴いただきありがとうございました。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。